れとしてはまずは、資料作りですね、レントゲン写真を撮らせていただいたりとか、CT 写真、あとは、お口の写真、眼房写真ですねを撮らせていただいて、あとは、当院ですと、マウスピース矯正の場合、カメラ、3D プリンターみたいなものですねでお口の中を撮らせていただいて、その後、シミュレーションといってですね、どういうふうに実際歯が動いていくのかを見ていただいて、それが大丈夫そうであればマウスピース矯正、始めていくっていう形になります。